に変わって、おひゃきゃ。おなじみの5人のセーラー戦士から1人を選択し、多彩なアクションと必殺技で戦うベルトスクロールアクション。スーパーファミコン版をベースに、コマンド必殺技や新ステージが追加されるなど、グレードアップが図られたアレンジ移植ですが、ガラガラ声の音声など、グラフィックやサウンド面では質が落ちており、2P 同時プレイも削られてしまいました。数々の遺跡を冒険してきたおなじみの女性考古学者ララクロフトが今作ではエジプトを舞台に活躍します。今作ではララの若かりし頃が描かれていて、彼女の過去の一端を垣間見ることができます。高難易度で知られるシリーズですが、そのプレイヤーを突き放したゲーム性は今作も健在。最初のチュートリアルだけでへこたれそうになります。アリスの戦士として異世界に召喚された女子高生麻生優子が主人公の人気シリーズの一作、 PC エンジン版のバリス2のアレンジ移植ですが、キャラが二等身にデフォルメされていて、シリアスだった原作とは打って変わってコミカルな内容に、シリーズおなじみのスライディングができないなど、ゲーム性も全くの別物に変わり果てました。女子校の学園祭の名物行事、ギアファイトトーナメントで、11人の女子高生たちが戦う格闘ゲーム。セミオートガードや簡単なコマンドなどで、初心者でも派手で爽快な戦いが楽しめます。サターン版ではキャラクターデザインが一新され、グラフィックが全て新たに書き起こされており、女の子の可愛さが 120% アップしました。大ヒット映画リングを題材にしたバイオタイプのアクションアドベンチャー、
アメリカのウイルス研究施設の女性科学者メグ・レインマンが変死した恋人の死の真相を探るストーリー。ゲーム自体も劣悪な操作性でストレスを感じますが、何よりも舞台設定やガーアクションのせいで原作の和風ホラーの締めっぽさがなくなってしまいました。元気で楽天的な少女ボーチ・アリシアが主人公のメルヘンチックなアクション RPG。 生死の狭間にあるナップルワールドに連れてこられたボーチが現実の世界に戻るために冒険を繰り広げます。ランドストーカー的な難易度の高さがややあるものの、ほんわかとしたメルヘンな世界観が秀逸で、菅野陽子さんの音楽がそれをさらに引き立てています。有名作家が脚本と監修を手掛けたアクションアドベンチャー、美人女刑事の鮫島圭が相棒兼恋人を殺害したテロ組織に立ち向かいます。敵を銃で威嚇するホールドアップシステムで一味違ったガンアクションが楽しめますが、複雑な操作性とぎこちない動きに視認性の悪さで理不尽な難易度の高さに仕上がってしまいました。RPG 要素の強いアクションゲームとして好評のモンスターワールドシリーズの4作目。シリーズ初めて女の子が主人公となった作品で、舞台設定もアラビア風になるなど、従来のシリーズとはかなり趣が変わっています。ペテログを使ったアクションやトラップが多彩で、雰囲気だけでなくゲーム性も深みが増しています。最強のウェイトレスの座をかけて9人の美少女が制服姿で戦う格闘ゲーム。美少女格闘ゲームの草分け的存在ですが、ちょっとエッチなビジュアルなどサターンならではの追加要素はあるものの、ゲームシステムは当時から変わり映えがなく、
雑な当たり判定やキャラパターンの少なさなど、2D 格闘ゲームとしてはかなり古臭い印象です。若干13歳にして王位を継承することになった幼き女王グラドリエルが主人公のアクション RPG。 温かみのあるグラフィックは秀逸で、表情が豊かで動作も細かく、キャラが生き生きとしています。格闘ゲーム風のアクションが特徴的で、簡単操作で多彩なアクションが楽しめますが、癖のある操作感なので好みの分かれるところです。アーネスト・エヴァンスシリーズの第3弾。前作でアーネストに主役を譲ったヒロインのアネットが再び主役の座に返り咲いています。ゲームはベルトスクロールアクションに変貌、画面いっぱいに広がる魔法攻撃もあって、完全にゴールデンアックスのノリ、ウルフチームらしくビジュアルには気合が入っていますが、ゲーム自体はそのおまけ程度の出来でした。異世界のセフィーロを救うために召喚された3人の女子中学生の成長を描いた人気アニメをゲーム化。3人のキャラを使い分けながら物語を進めるアクション RPG で、表情豊かに喋りまくるバストアップキャラや、アニメや絵日記といった豊富なビジュアルなど、キャラクターもののお手本的な丁寧な作り込みが好評でした。ファンタジックな世界観の対戦格闘ゲーム。登場するキャラは女性ばかりではありませんが、単独でカバーイラストに登場するなど、エルフの女戦士レピアーが実質的な主人公となっています。シューティングも遊べる育成モードなど、おまけモードがやたらと充実していましたが、肝心の格ゲー部分は同人ソフトと揶揄されたほどの出来でした。
2つの属性を切り替えながら戦う、トレジャーらしいアイデアに溢れたアクションゲーム。いわゆる美少女ゲームの範疇ではありませんが、主人公は2つの属性を持つハーフの少女、シャウナです。ゲームシステムが独特で万人向けではないものの、属性というアイデアをうまくゲームに落とし込んであって、多彩なアクションで攻略の自由度も高いです。おなじみのセーラー戦士たちが主役の座を争って戦う対戦格闘ゲーム。サターン版で書き下ろされたムービーなどはあるが、基本的には PS 版のベタ移植となっていて、ポリゴンとモーションキャプチャーによる珍妙でダラダラしたキャラクターの動きや超必殺技当てたもん勝ちの大味のゲームバランスなど、ダメな部分もそのまま移植されました。主役であるくノイチの霞をはじめとした女性キャラの不自然なほどに揺れる父揺れで大きな話題をさらった 3D タイプの対戦格闘ゲームですが、打撃、投げ、掴みの3すくみという新機軸で、ゲームシステムという面でも評価の高い作品です。サターン版は技の追加、変更などかなりの調整が入っています。様々な職業の美少女たちが制服姿で戦う対戦格闘ゲーム。スーパーファミコンからの移植で新キャラが4人増え、アニメでもが追加されました。しかし美少女格闘ゲームの方程式通り、悲しくなるほど少ないアニメパターンやダッシュもできない単調な戦いなど、格闘ゲーム部分はかなり辛い仕上がりとなっています。初代の3位に続いて続編が2位に食い込んだ DOA。 北米版や PS2 版から半年遅れての発売で、国内のドリキャスユーザーをかなり焼き抜きさせました。
期待された通信対戦は実現しなかったものの、新ステージや新コスチュームのほか、バイモンが復活するなど追加要素も充実、待たされたユーザーも納得の出来でした。2位のプリティファイター X の登場人物が 3D ポリゴンに。8人のアイドルを目指す戦士たちが、アイドルデビューをかけて格闘オーディションで戦います。とにかくポリゴンに貼られたテクスチャが無残の一言。同時発売されたプレステ版と比べても、サターン版は強烈です。キャラがポコポコ弾む空中コンボなど、ゲーム部分もインパクトが強いです。いつでもどうぞ。レディーゴー。やぶりゃ、レッドフィールド兄弟のダブル主演の形をとっていますが、今作は明らかに妹のクレアが中心のストーリーなので、コードベロニカは対象としました。ハードがドリームキャストになって、グラフィックやサウンドが大幅に強化され、特にフィールドがフルポリゴンになった。リアルタイムのゲーム画面の進化は目を見張るものがありました。Oh yeah, that felt good! Don't worry, Claire. Your knight in shining armor is here. You wish. But thanks See? This is why you need me. I got your back. Whatever.